N2P 村上烈です。本日も厳選されたデジタルプロモーションを紹介していきます。ストッパ×東郷神社松丸亮吾謎解きコラボキャンペーン。Twitter でハッシュタグひらめきストッパ祈願をつけて応募。受験当日の急な体調不良として心配なことは何かというアンケートがストッパがやっていて、それが 63% の受験生が腹痛、下痢と答えているということで、一回こっきりで人生を左右する受験っていうものの、ストレスもあるしプレッシャーもある、腹痛になったらどうしようなんて思うぐらいだったら保険としてストッパーを持ってた方がいいよねっていうことで、受験生をターゲットにした下痢止め薬のストッパのプロモーションになっていると。東大生の松丸亮吾さんをメインに置いて、ひらめきストッパ祈願と、合格祈願のお願いを書いてツイートすると、インセンティブとして後日公開される動画、その中で松丸亮吾さんが紹介してくれるというものですね。自分の投稿したものを動画内で紹介してくれる、松丸くんが読み上げてくれるっていうことを期待するって感じですかね。中高生のラジオリスナー感みたいな、ラジオで読まれたら嬉しいみたいな感じがあって、物がなくても中高生にとっては十分嬉しいんだろうなということですね。UGC ユーザージェネレイテッドコンテンツ系のキャンペーンではあるんですけども、ユーザーが投稿するものに商品訴求っていうのはなくって、この若い世代、受験するような世代っていうのは結構その広告っぽいものを嫌う傾向があるので、そこの商品訴求を重視して投稿するんではなくって、受験を応援するっていうのを第一目的としてやってるっていうのが見て取れますね。また3つの簡単なクイズも用意されていて、回答すると受験を応援するメッセージと松丸くんからの応援画像みたいなのがもらえると、だいぶ松丸推しな企画になっている、受験生に絶大な支持があるっていうことなんでしょうね。実際に神社に行って合格祈願を代行してくれるという部分も、2020年あまり外に出たくないっていう受験生のニーズに合ってるし、2021年の受験っていうのはいろいろあって不安も多いだろうから、そこを含めて受験生にできることをしているということだね。これであなたの企画もネクストステージだ。面白いデジタルプロモーションを見つけたらコメント欄でぜひ教えてください。また勉強になったなと思ったら高評価ボタンを押していただけると嬉しいです。